さあ、どうもみなさんこんにちは。今日はまた京都から、最近県外続きですね。はい、ということで今日は Z ですね。オーナーさんどうぞ。はい、どんな方が乗ってるんでしょうか。はい、お、紳士的な、いやと言えばいいですか。紳士でもないような。今おいくつですか。私もう40後半ですよ。じゃあさっきとんでもないこと聞いたんですけど、はい、この車が好きじゃなかったんですよね。そうですね、この車が好きじゃなくてマフラーをつけたかったんですね。そうそうそうです。マフラーが先です。マフラーが好きで、マフラーが来て次に車が来て。どういうふうに探したんですか。マフラーを見とったんですか、単純に。いやいや、マフラーを見てたんじゃなくて、まずはスーパーカーを見てたんですよ。スーパーカー、フェラーリとかですか。ランボとか、ね、ああいい音だな。あ、はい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 、ね、いつかこういう車乗りたい たいなと。でも乗れないなと。はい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 、はい、そうなったらどう、ね、考えたんですよ。あ、国産車でもいい音するやつあるやんみたいなね。あ、そうですね、そうですね、そこからが、まあ、でこのマフラーに合う車みたいな感じですか。そうそうですね、自分の手の届く。あ、なかなかマフラー見てこのマフラーに合う車とは探さんですね。まあまあ、まあ音ですけどね。音ですか。マフラー見たわけだよね。あ、マフラーの音を聞いて、そうそう、音から、あ、そう、音からこう音にやられた、似たような高音が出る車だったら、まあ、このような日産車ってことです ね、うん、確かに日産車こういう綺麗な音しますね。まあ後でまあマフラーと聞かせるんですけども、ね、はい、まあ、ここどういう車が好きなんですか、日本車だったら。そう、日本車、前はなんか、あ、前っていうかね、いや、もともと一応 BM も乗ってたんですよ。あ、そうなんですか。何乗ってたんですか、BM は。 M スポー乗ってたんです。マジですか。もう12畳前のやつを、はい、まあまあ、もうそれはもう乗ってしまったんで、はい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 。スポーツカーが好きなんですか、こういうスポーツ系の車が。ね、まあ、ツーシーターなんでね、ちょっと不便っちゃ不便じゃないですか。すごい、ね、気にならんすか。え、いや、もう不便だらけ。不便だらけ。でも、収納ないし。まあ、まあ、でも、面白い車じゃないですか。ね、まあ、長く乗れるかも微妙だ。あ、まあ、肩ばかすか。いや、あ、去年ですね。去年ですか。33Z ですよね。そうですね。33Z で。はい、この方でもなんか今の 34Z とかあるじゃないですか。まあ、そうですね、あれが出ちゃってから影薄いですね。なんか、そうですね、影薄いというか。うん、でもこの方僕好きだったんですよ。あ、そうなんです。 33Z は好きで、この前の方が好きなんですよ、むしろ32の方が。あー、 32Z さ、あの、そう、あの、ちょっとあのランボルギーのラック使ってますね。チックなやつですね。そうそう、だってあのヘッドライトってディアブラン使ってますね。ランボン使ってますね。マーク消してるらしいですね。消して使ってますね。いやー、あの方は僕リアが嫌いなんですよ。あのなんかあのゲームであるじゃないですか。なんか、はいはいはい、なんかあの車に見えてもしょうがなくて、ちょっと安っぽい的な。安っぽいというかフロントはいいんですよ。リアがちょっとなんか年式感じるなって。あれも好みですよね。テールですね。でランプの辺がなんかこの繋がってる感じがどうもあれ好きになるんですよね。あ、そうか。顔は嫌いじゃないですよ。ですよね。ちょっとなんかいかつい感じな、ちょっとやんちゃな、やんちゃですね。たまに見かけるとやっぱでもいいなと。当時はかっこよかったですね。そうですね。今見るってか、あんま見ない。いや、むしろ見ない、見ないですね。逆に見ないですね。見ないですけど。でこの方になってから、あ、かっこいいなと思って、はい、でもこれ乗るんだったらシルバーの BBS LM 履いて乗りたいなと思ったことはあるんですよ。そうなんですよ。で嫌いじゃないですよね。あ、ただ34出てからなんかちょっとまあまあ寂しくなっちゃったなっていうところがあるんですけど、あんま乗ってるしね。そうですね。これで排気量いくつでしたっけ。これで 3.5 ぐらい。 V6 ですね。やっぱ V6 なんで音がいいですね。 NA ですよね。 NA ノンターボですね。ターボのモデルってありましたっけ。ないですよね。いや、ないですね。後付けでしてる人はいるとは思うんですけど、結構いじってる人いますよね。ただどっちかというとそのガンガン走るスポーツカーっていうより、なんか街中スポーティーに走れる、そうですね、一般車両っていうのかな、なんて言うんだろう、そうなりますよね。そうですね。また 34Z とかになってくると違うですね。なんかいじってる人も結構いるんで、34の方がね、フロント的には好きですけどね。今っぽいですね。ちょっと今っぽいというか、攻撃的な。攻撃的ですね、確かに。そうですね。なんかもうちょっとまったり的な。そうですね。でもまあ年配の方が乗ると似合うような感じじゃないですか。 あんまり若い人が乗ると、うん、あ、色とかですかね。白とかだとありかもしれないですね。そうですね。シルバーだとちょっとやっぱおとなしい感じがするんで、たまにロードスターとかね、あ、はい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 、はい、珍しいですね、ロードスター。ロードスターはね、ハードトップじゃないんで、あのフォローですよね。そうですね。まあ日産車、あのこの年代までちょっといまいち力が入ってないなと思うんですよ。そうですね。内装とかもそうですけど、そうですよ、ね、ちょっと力が足らないかなと。なんかおもちゃチックですね。そうなんですよ。あのスカイラインで言えば V35 ですね。あ、そうそう、35もちょっとなんかもうちょっと力入れてよっていう感じなんですか。そうなんですよ。36になってから、これも34になってから、そうそう、ね、あ、変わったなっていうのが分かるんですよね。中も外も
えっていうぐらい変わる。変えすぎっすよね、あれ逆に。 ね、そんな変えちゃうみたいな。そうそう、不満も出ますよね、前肩乗ってる人が、うん、なんでそんな変えるんだよぐらいな感じ。そうなりますね。そうですよね。じゃあちょっと横見てみましょう。さあ、ホイールがちょっと見慣れない感じなんですけども、はい、 34Z のホイールですか。そうですね、最初から入ってましたね。あ、最初からだったんですか。はい、攻撃的なデザインしてます ね、これもやっぱり多分顔とかに合わせて作ってるのかと思うんですけど。そうですね、まあ、あんまりカーボンたまんないで気に入ってます。あ、そうなんですあんまカーボンダストで、あのブレーキ、あんまりつかない。これついても掃除しやすそうですね。手がめっちゃ入りますね、これだと。これ裏まで洗えそうな感じで、ね、さあ、 BM の時はちょっと信じにくかったんですね。 BM はしょうがないですね車庫長はどうでしょう、何でしょう。車庫長はノーブラですね。ノそうですノーブランドですね。そう、ノーブランド。分からんですね、何も書いてないですもん ね、乗り心地がどうなんでしょう。硬いですね、やっぱ硬いですか。上げたんですよね、これちょっとだけ。最初どんな曲がったんですか、下がったの。まあでも数センチですね、2-3センチ。指2本分ぐらいですか、うん、まあ結構。あー、意外と。でもフロントやっぱ下がったら格好かもしれないですね。うん、ちょっと隙間が気になるかなっていう。下げるともう擦りまくるんで。あー、気にそんな気使いたくないですよね。あー、そうですね。そうですね、マンホールでも拾うぐらいの時がそんなにですか。あったからちょっと、それで上げてもらったんですか。あー、ちょっと出てるマンホール。ちょっと独特な形しますね、やっぱり。うん、そうですね、流れるように。あ、でもヘッドスペース確保するために多分こうなっちゃうんですよね、おそらく。この辺こう頭くるんで、あ、圧迫感ないように作ってんのかなと思うんですけど。無駄にね、後ろとか。そうですね、いいなみたいな。これなんかごっつくないですか。これごっついですね。これ Z ごっついですよね。ごっついですね。なんでこんなごっつくしちゃったんですかね。あ、でもなんか無駄にごっついですね。無駄にごっついし、無駄に主張しやすい無駄に主張するドアノブだけののとか言ってコースもね、うん、そうそうですね、ドアがやっぱ軽いですね。ドア軽い。これって全体的に車重どんくらいなんですか。車重何キロかな。軽いっすよね、多分結構。いや、重いっすか。車重は重いって聞きました。重いんすか。うん、逆に重い。なんか作り的に軽そうな感じしますけどねいや、重いと思いますよ。重いっすかね。うん、重いですね。いや、なんかフォークがあるから、まあ、グイグイ引っ張ってるって感じですかね。もう、まあ、こんなこと言ったら批判されますけど、これもうフルスモンしたいですね、これ。ツードアのフルスモン、かっこいいんですよ。かっこいいんですよ。怪しいやつですね。この色で、LM とか BBM 本物履かして、はい、そのいじりすぎずに、ホイールだけ1個高いのボンって入れて、フルスモンし乗ったら、なんか、うん、何あの人ってならんすか。 なるでしょうね。ちょっと不思議な人なんです ね、 そ、 ですね。それはそれでかっこいいかなと思うんですけど、まあ、Z もいじり方いろいろありますよ ね、 ね、人それぞれいろいろやってると思うんで。スポーツカーはやっぱ黒も良かったんですけどね、このホイールが黒で、ね、あ、真っ黒すぎだと僕好きじゃないですよ。あ、そうなんです。逆にシルバーとかのがかっこいいかもしれないですね。うん、まあ、でもブレーキもやっぱちょっとちっちゃめですね、やっぱ。あ、もっと大きいかなと思ったら、ね、いや、ちっちゃいですね。ちっちゃめですね、多分。うん、S、バージョン S とかになると多分あのブレンボが付き出すので。あ、そうですね。そっち行くと、まあ、まだ違うかもしれないですね。いいそうですね。そのノーブラなんでまだ言う、まだ言うノーブラじゃあちょっとリア見てみましょう。はい、はい、じゃあリアお願いします。はい、あー、まだこんな感じでしたっけ。なんか寂しいですね。寂しいですね。なんか欲しいですね、ここに。ああると。あ、TT みたいな感じですね、アウディの。 あれもなんか寂しいですよね、後ろ。そうですね、のペンとしちゃって。なんかつくと多分イメージ違うんだろうけど、アウディもフロントはかっこいいですけどね。そうなんですよね。後ろはなぜこういう形って多分リアが難しいんじゃないですか、作るのが。もう空力気にして作るか。なるほど。多分だからデザイン性がとても難しいんじゃないかなっていうと思うんですけど。プジョーもそうですよ。なんかプジョーもそうですね。ちょっとかっこいいのに後ろがちょっと格好悪いですね。そうですね。脱げたのみたいな後ろ。なんか空力が、ね、ま、だけどあの走ってると結構やんちゃな音がしてたんですけど、マフラーはこれ例のパワークラフトですか。はい、パワークラフト。すごいなんかマフラーつけてますぞというぐらいな感じですね。しかも、まあ、マフラー迷ったんですよ、本当は。何迷ったんですか。愛知県にJウルフっていうマフラー、はい、はいはいはい、まあ、そこと、あ、作ってるとこですか。そうですね、はいはいはい、そこも同じようなこういうワンオフのマフラーがあるんですよ。いや、ワンオフの方がでもよくないですか。ワンオフの方がいいんですか。そうそうそう。で、それで、まあ、ここはあの静岡ですかね、はいはいはい、パワークラフトも、はい、で迷って、で、まあ、結局こっちにしたみたいな。あ、こっちですか。でもパワークラフト無難じゃないですか。ですよね、無難だと思います、うん、しかもこれリモコンありますか。あ、可変バルブついてるんですよね。そうですね、可変バルブついてますね。あ、まずは ちょっと開ける前、
バルブ開ける前、3回ちょっと吹かしてください。あ、それでも大きいですね。これを開けると変わりました。届いてないですか。中であんのかんすかね。あ、変わったっすね。ちょっとお願いします。という感じですね。いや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 、素晴らしい、素晴らしいですね。まあ、これのために買ったんでね。僕はもう断然開けてる派ですね。あ、僕も開けてるんですけど、カーンって言いますね、やっぱり。あ、ね、日産の V6 音綺麗ですよ、やっぱ。そうですね。今日も来るとき名古屋の市内走ってたんですけど、開けてたらもうあのKさんがいっぱい立ってて。K さんで、これだったら言われるぐらいですか。いや、結構んみたいな感じで見られます。やっぱ響くんですよ、あの街中反響するんで。あ、そうですね。あ、そうそう、音響きますね。ここやってもう逃げるんですけど、このなんていうんですか、やっぱでも閉めてる、閉めてるで音いいですね。ああ、まあだけど焦がれますよね、多分閉めてらっしゃると。高速は閉めたらダメみたいな。ダメですよね、まあ、開けながら遊べですね。説明書が入ってました。極力でも開けたとかいいんじゃないですか、多分。こう、そうですね、開けて。誰から、この間なんかちょっと知り合い、この開かなくなっちゃって、閉めて走っとって、開くんですけど、開ききらなくなっちゃったんですよ。あ、やっぱよくちょいちょい壊れるみたいですね。そうですね。まあ、センサーなんで。そうですね。まあ、しょうがないですね。しょうがない。どこどこ手動がいいですね。ああ、手動あっちが壊れにくい気が、開く中で食べて、やっぱり、なるほど、しょうがないんですけど。うん、まあ、ブレーキ的、サイドブレーキ的なガチャガチャガチャってこれいますよね。ガチャバーンって人あれはあれで面白いですよ ね機械的な。でもドレッシャーとかだったらこっちが良くないですか。ガチャあーかもしれないですね。いや、今開けたぞみたいな感じがするんで、なんかワイヤー引っ張ってるぞ的な、引っ張ってるぞ的なのが多分いいのもありかもしれないですね。あ、こういう車とかフェラーリとかだったらやっぱまあまあ電子チックで、電子チックのがいいと思います。はい、そうですね。試乗したいんですけども。あ、しますか。じゃあ試乗インプレッションしていきましょう。さあ、いきますか。ですね。うわー、ワクワクする。じゃあ、Z6 何か載ってますよ。あ、取材出てましたっけ。いや、どうだろう。取材は、ちょっとないですね。出てないですね。あー。おー、あ、ハンドルちょっと重めなんで。重いっすね。だいぶ重めですね。だいぶ重いっすね。カーステついてないんじゃないか、いくら重いっすね。前の BM も、まあ重かったっすけど、ね。一世代前の BM ぐらいな。この先、一時停止があります。はいちゃんと言うんすね。そのまま言うんすね。行きましょう。シートいいですね、やっぱ。あー、かわしいと。そうですね。音気持ちいいな、これ結構気持ちいい音するな。吹かしてね、しまうんでね、どうしても燃費が悪くなる。あ、ついつい、ね、なんか、うん、こうなんですけど、やっぱり綺麗な血も入ってますね、音の中に。あ、こういうだから、意外と軽く走りますよね。そのくせにあんまりスピード感ないんですよ。そうですね。80くらい出しても、え、全然80なんだみたいな。わからんすよね、なんかさっき見て、あ、出過ぎてたと思って。あ、でも全然出てる感じしないですね。高速でも、あれもう140みたいな。ブレーキのタッチもっとよくしてほしいですね。そうなんです。ちょっとクッて踏んでいかないと。そう、ブレーキがね、ちょっと甘い感じがする。つい出してると、おっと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 なるんですか。そういう事故多いですよ。あるんですか。あのスーパーカフェライトとかいう、音聞きたいから、はい、踏まないけど止まらないみたいな。そうですね、もう6とか。これマニュアルだったら面白いかも。あ、かもしれないですね。オートマだと、まあ雰囲気だけでスポーツカー始まりますね。うん、ですね。でも日産車って昔からこういう面白い車よく作りますね、やっぱ。うん、そうですね。やんちゃな車は日産みたいな、まあ、イコールやんちゃ日産ですね、やっぱ。なんかこうトヨタはおとなしいというか、まあ値段なんか当たり障りない感じですね。かも。これどっちが下か。あ、それがマニュアルです。反対なんですね。ああ、みたいなね。この年式はブリッピングしないですね。そうですね、しないですね。ブリッピングがあるともっとさらにスポーツカーチックですね。そうですね。まあ、高回転回すともう音がしなくなるんですかね。3000回転超えたぐらいから。踏ん張ってた時が、うん、そうですね。3000か4000あたりが、ね、何でもそうじゃないですか、多分、うん、一定のとこが音ですよね。そのバンドっていうんですかね。そうですね、回転数が、ね、そこをキープしながら走ろうと思ったらもう出過ぎちゃう的な。そうですね。
こうハンドル切るだけにちゃんと切り込んだ感があるんで、軽いとシュンってこういっちゃうんですね。そうですね、グラグラしてくるんで、足も別に良くないですか。大丈夫ですかね。すごい、まあ、これぐらいじゃなくて嫌だかなって逆に硬いな。でも硬いですよね。あの柔らかいとコーナーで不安定なんですよね。なるほど。こうよじれるというか、高速でのやっぱ直進の安定性はいいかなという感じですね。乗ってても。やっぱ外車に近い感じですね、乗り味が。あとはね、このインパネルのこういう周りが、これがちょっとね、それは寂しいね。まあ、後でつけましたけどね、これ。なんか殺風景っすね、なんか。ゴテゴテするのもあまり好きではないけど、もうちょっとなさすぎてもみたいな、ちょうどいいぐらいがね、あればいいんですけどね。この辺だってこれ仮にもしシルバーとかとか違くないですか、全体がこう。ああ、そうですね。そういう色の使い方とかもそうだし、もっとおしゃれにしてもいいかなと思うんですけど。エクステリアもうちょっと頑張ってほしかったかな。そうですよね。そこまでそんなスポーツ見せんでもいいかな。これだと走るだけみたいな感じですね、そうですね。外車もやっぱり中もね、こう頑張ってる。この中にいるんで、この中の空間が綺麗なのが好きなんですよ。外なんか走ってて分からないじゃないですかやっぱこうやって中乗って、こうやって座ってるんで、やっぱこの辺しっかり作ってくれると思うと嬉しいかなと思いますね。ですね。多分本気で走ったら扱い難しい。じゃじゃ馬ですね、結構。結構思ったより、多分マニュアルでもし本当にカットン出したら、そうですね、だいぶ扱いにくいのかなっていう印象はありますね。ワイルドスピードみたいな走りするとやばいが飛んできますね。行きますね、きっと。いや、ついつい出ちゃうじゃないですか、速度が。出ますね。出ちゃうし、ちょっとこのハンドル癖あるし、ありますね。なんか間違えたらそのままドカーンとか行くかもしれないですね。そうですね。そういう、そこら辺がリスキーなとこがあるんで、Z だと結構事故多くないですか。ね、前の歩道を越えたのもそうだし、あれも絶対ですよね、なんか今ふと呼び出すけど、そうあれだけ結局バーンって踏んで、うわーって感じですか、多分。でしょうね。になりそうな感じはしましたね、もう。あ、使い方間違えても、どんな車でも危ないですね、使い方。まあまあ、確かに、これに限らず。まあ、意外ともトラック、まあそこそこ、はい、物は一応、詰めるんですけどね。詰めるは詰めますね。暴れるんですよね、ネットがないんで。ちょっと何も入れてない的な。一人でドライブする車ですね。そうですね。そう、まあ、そういう車デートする車じゃないかな。デート。ちょっと違いますね。そうですね。デート。こいつとデートする車ですね。こいつか、そうですね。フェアレディっていうこの子と。この子とデートするんですね。うまいこと言いましたよね。次回実践しております。音いいな、やっぱ。ですね、もうこれでもうね、飯食うみたいな感じですもんね。こうやって、こうやって、そうですねそれだけのために買ったんでね。じゃあ、今日はありがとうございました。いえいえ、はい、じゃあまた皆さん応募してください。さよなら。So I said no, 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 it was supposed to be my pencil. What did you do to me? I killed down no one to free for champions. I can't believe you're trolling.I killed down no one to free for champions. I can't believe it's right. Wait a minute!